しねえ見て、あれが一番綺麗だね。あれが見えるのは自分だけかも。見つけられようと必死なのかな。一人じゃないから前に進めた。Keep it.
改めましてアイドルライブジャパンにご来場の皆さん、私たちマナマナです。お願いします。お願いします。はい、じゃあまず簡単に、あの初めましての方もたくさんいらっしゃると思うので、一人ずつ自己紹介させてください。はい、ひなです。お願いします。お願いします。お願いします。はい、ミレイです。お願いします。ミレイ。ふうかです。お願いします。はい、ゆうなです。お願いします。はい、ましろです。お願いします。みんなめっちゃ声出てる、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあね、続いての楽曲に行きたいところなんですけど、はい、ちょっとミレイからねレクチャーがあるので、ぜひ皆さんそちらを聴いてください。はい、はい、次の曲はですね、ちょっとサビでこう叩けよパンパパパンそれラッタッタッタっていう歌詞があるので、はい、私が行くよっていうので、それに合わせてこう、はい、サビで一緒にこう手を叩いていただけたら嬉しいです。お願いします。お願いします。はい、後半も私たちじゃんじゃん盛り上げていくので、はい、皆さん最後まで楽しんでいってください。聞いてください、夢心地ライナー。さあさあ選んでよ、ラッポアダイ。最後のメッセージ、ワニワニ。
あの新曲ブリリアントブルーって言ったんですけど、ワンワンです。ワンワンです。すいません、緊張しちゃってね。はい、1曲目がブリリアントブルーでした。うん、でもどうでしたか、はい、どうでしたか。あ、よかった。ありがとう、ありがとうございます。じゃあね、みんなあの伝えたいことが多分いっぱいあると思うので、ちょっとみんなに聞いていきたいと思います。どうぞ。はい、今日のこの私たちのライブを少しでもいいなって思ってくれた方がいたら、私たちの公式ツイッターやインスタグラムはぜひチェックして、ライブに遊びに来てください。お願いします。お願いします。私たち個人のね SNS アカウントもあるので、ぜひそちらもチェックお願いします。お願いします。お願いします。そして今日のこのハッシュタグワンワン、このライブの感想をハッシュタグひらがなワンワンでツイッターに載せていただくと、私たちがたくさんいいねとかコメントとかしていくので、たくさん載せてください。待ってます。はい、お願いします。そしてですね、あと私たちさっきね、あの 私が曲間違えちゃったんですけど、あの1月11日にあの1曲目に披露したブリリアントブルーがね、配信リリースと MV が公開されました。イエイ、やったー。あの音楽アプリだったり YouTube の方にも載ってるので、ぜひそちらも見てください。お願いします。そしてですね、実は実はなんとこのブリリアントブルーのジャケット、はい、私が描きました。素晴らしい。ほんまにすごいよ。はい、ぜひこう どんな絵描くのかなって見てください。はい、見てください。あとここで一つ告知をさせていただくんですけども2月の4日にですね、タイバンコクで、ジャパンエキスポさんにね出演させていただくことが決定いたしました。ありがとうございます。初海外遠征ということで、もうあと2週間くらいしかないので、もうめちゃめちゃね楽しみにしてるんですけど、まあ、タイってちょっと遠いんですけどね、もしなんかね来てくれたら嬉しいなっていう。手売りチケットもね、はい、今やってるので、はい、ぜひゲットしてください。はい、お願いします。はい、はい、そして本日の特典会なんですけど、はい、私たち毎回無料のステッカーっていうのをあの配布していまして、はい、その時にメンバーが手渡ししてくれるんですけど、まあ、ちょっと今日もねあのその手渡ししてくれるメンバーを紹介したいと思います。はい、本日のステッカー配布のメンバーは、じゃんじゃん、はい、こちらの3人になります。遊びに来てください、ぜひ。はい、待ってます。お願いします。お願いします。はい、そしてですね、続いてのライブは TA 女子さんなので、はい、皆さんこの後もぜひたくさん盛り上がっていただけると嬉しいです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、今日はですねこんなに広い会場で、そしてこんなにたくさんの人にあの見ていただけるっていうことで、私たちもすごい気合が張りすぎてね、ちょっと途中間違えた方もいらっしゃるんですけどまあそんな感じで全力だったということで、皆さん楽しんでいただけましたか。やったー、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、また皆さんにお会いできるのを楽しみにしています。以上、私たちワンダー